いくぞ。寄進は147個あります。寄進祭りスタートじゃ。レスにまで注文つける YouTuber。 お前が後手だ。対局開始。オープニング寄進。わしの言って言ってから。今日の目標はこの段位最強戦で今な何位364位、これを一桁あるいはデイリー1位を目標にします。デイリー1位とか147寄進、147でどこまでいけるか。147貯めましたよ。またいろいろね YouTube でも聞かれるんですよ、課金いくらしましたかとか。私多分ね一回もね本当のこと言ってないと思う。その繰り返しでまた147まで貯めました。行きますね。行くんでね、あれですよ、そこら辺空気読んでくださいよ。オープニング寄進。わしの言って言ってから将棋の真髄を学ぶがよい。オープニング寄進来ました。お困ったらまた助けに来るぞ。いや、ちょい少ない。え、あ、マジで。うどんさん。あやくり銀。うどんさん。おなんざが来い。うどんさん。あ。どうする？一回様子見る。ここ一回入れてとく。寄進。任せておけ。うん、これなんか角狙われてるんでね、うん、ここが弱点ですよ相手。マジか。いや、そこら辺あれだよ全部。うお！あとでやろう。お！困ったらまた助けに来るぞ。この角は勝った。連続寄進。わしの言って言ってから将棋の真髄を学ぶがよい。うん、ここ狙ってる。うん、取ったら飛車が厳しいかこれ。うん。あとは頑張れよ。なんか技が来たぞ。これなるのか。いや、騎士に任せる。任せておけ。いや、一回か。あ、なるほど、一回やってからか。うん、やっぱ強い人はね、一つねやるんですよ、何か。単にならないで何か陣形をやらかしてからやる。うん、うん、ぶっ込む。あとは頑張れよ。うん、お願いします。願いを叶えてあげよう。ああ、まったりしてますね。まったり挑戦になりました。お、次系。お、角打つのか。あとは自力で。自力では無理。するんじゃぞ。さあ、任せておけ。ここに、ここらに打つのか。うん、
下側もらった。うん、さあ罪、こっちは罪はない。おそらく詰めるだろう。お前の勝ちだ。圧勝です。圧勝でした。まずポイントは角ならずのクソ野郎でしたね。うん、この角がね、やっぱりあれなのかな、ちょいねボケちゃった。うん、で喜んで桂馬打ちますよこれ。うん、でこれ角打った手がマイナスになっちゃった。でここを無理くり狙う。でさらにトン、あトントントン。でここですね、これよくある手筋。この右玉の弱点を集中攻撃で、もうこれすでに時遅しなんだな。余計なんかいい形になっちゃってるもん。もうどうしようもないね。どうしようもない。そうですね、今ね12連勝中になってるな、これ弾丸12連勝中、前からの続きで12連勝中だな。よく見ると、いくぞ。3つ4つか5つぐらい使ったか、だいたい1つ7個以内だったらまずまず成功。10個以上投資して死んだら、負けたら大失敗。お、失礼。お前が先手だ。対局開始。おっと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 、ありがとう。12連勝中だな、これよく見ると。危なくこれ上げるとこだった。お、身の囲いを完成させた。もう行っていいか、まだか。あ、ここ狙ってんのか。もう行くわ。ちょ、これ いけねえな、これちょ、いけねえ、失敗した。ちょ、もう岸に行く。わしの大失敗って言ってから、将棋の真髄を学ぶがよい。さあどうやって手続けるんだ。似てパスしましたからね、こっち。あ、これ取れないんだな。あとは取ったら取られないための角打ちなんだ。なるほどなるほど。あ、ちょ、ここが鬼神だ。わしの言って言ってから、将棋の真髄を学ぶがよい。飛車は取られるな。相手は不切れだ。あと桂馬使いたいですね。うん、ここになって、はい、飛車が成れれば、飛車が行ったらこれ取れるんですよ。あ、どんどんか、どんどんか。なるほど、銀を取ればということ。止まったらまた助けに来るぞ。これ自分でやる？自分でやらん。じゃあ自分でやらん。任せておけ。タバコ吸う。タバコ吸う。相手はこれだね。これを取りに来る。あ、一回手筋きた。うん、一応ぶっ込まれるって嫌なんですけど。あとは頑張れよ。願いを叶えてあげよ。高いやったことあるのかな。どうだったかな。ふんどしの刑。ためますね。
あとは頑張れよ。ギリギリだな、ギリギリのタイミングだな。わしの言って言ってから将棋の真髄を学ぶがよい。王様が出てきた。これ取らないんだな。ああやっと取った。あとは頑張れよ。おっ決めに来た。これは即詰みがありそうですね。任せておけ。あとは頑張れよ。鬼神は使うのもったいない。温存した一個。祭りなのになんて失礼なことをした。なるほどね。ここあそこの角打ちのポイントですね。これ銀取れないんだね。これ角打ったせいで。なるほどなるほど、その意味だ。打った時には意味分かんなかったんですけど、あの金が残ってたんでね、金が残ってたんで大丈夫だ。銀だったら分かんなかった。あ、失礼しました。この角打ち勉強になりますね。かなり失礼ですね。祭りに対して。前までだったら、惜しみなく言ったんですけど、いやいやいや。自分の実力じゃないですから。行くぞ。すいませんでした。温存しなきゃいけないというプレッシャーが。お、普通のやつになった。普通のやつになりましたね。もういっちゃう？もう鬼神行くわ。わしの言って言ってから将棋の真髄を学ぶがよい。うん、銀行官は別に構わない。お構いなし。叩きの歩。 あとは頑張れよ。やばい、投了しそうな感じだ。ああ、しなかった。ちょちょちょ、一回取るか。任せておけ。もう投了気だな、これ。何すんの、これ。何やっても良さそう。いやいや、これ銀取るぞ。困ったらまた。助けに来るぞ。ここは頭金。鬼神は使わない。お主腕を上げたんじゃないか。余談うっかりすんじゃないよ。余談がうっかりしちゃうんだな。これがあれか、初段ぐらいならうっかりするんだけど、これが弾丸の怖さだな。勢いで刺しちゃうんだな。いやこれしょうがない。うっかりです。これ余談の実力じゃなくて手が滑ったってやつ。うん、これ初段でもなかなかならんから手が滑ったんだろうな。これは手が滑ったとしか言いようがない。これはね、手が滑った。ちょっと相手がかわいそうだった。刺し、もう勢いで刺してあーって感じ。うん、まあ、何やっても勝てるところを最速の手順でいく。相手も潔いですね。よし、相手も潔い。諦めてくれた。あのこの連勝があれですから。何連勝が、あれな、なんていう言葉が思いつかん。お前が後手だ。5段対局開始。